バイオリンの弾き方1から教えます。第3回目今日は楽器の構え方をやっていこうと思います。このレッスンで使っていくこの教本、篠崎バイオリン教本1巻、こちらの10ページと11ページに、11ページですね、はい、こちらに持ち方、構え方が載ってますので、こちらも参考にしていただけたらと思います。まず最初に楽器を持つためにはしっかりと立っていなくてはいけないので、足を肩幅ぐらいに軽く開いてください。そして右足を少しだけ後ろに引いてみてください。前から見るとまず肩幅ぐらいに足を開いています。右を少しだけ引きます。今左の足は少し左に開いて外を向いてます。バイオリンを弾くときに左側に重心がかけられると右が力を抜いて弓を動かすことができるので、左足の上に少しだけ体重を乗せてみてください。ダーテですが、こちらつけた方が初心者の方は、持ちやすいと思うのでぜひご用意ください。バイオリンは左の肩の上に乗せます。その時に肩がこのように開いていると乗せられないので、学校で前習いをする時のように伸ばしてみてください。肩が前に出ると思います。この肩の上に、肩と鎖骨の上に楽器を乗せてあげるような形、正面から見るとこの辺りに乗ります。向こう側から見るとこの辺りに乗ります。肩に乗せることができたら、楽器と左足のつま先が向いている方向が同じように合わせてください。同じ矢印の方向を向いているようにします。そしてそれと一緒に自分のお鼻をも同じ方向を向いてください。楽器の先端、お鼻、左のつま先、これが全部揃ってるように、いかがでしょうか。これが肩に乗っていないと、ここら辺で持ってしまうとバイオリンが落っこってきてしまって、バイオリンが落ちると左でここをギュッと握らなきゃいけなくなっちゃって指が動かなくなるので、しっかり肩と顎でこのように持てるようにするには、肩が少し前に出ていること、そして肩の上にしっかり楽器がを乗せているかどうか、そして鼻が、お鼻が楽器の先端の方を向いているかどうか、左足の向いている向き、楽器の先端、お鼻の先、これを全部同じ方向に揃えてください。どうでしょうか。そうすると楽器がしっかりと押さえられているはずです。いかがでしたか。次回は弓の持ち方、これは割と難しいですね。楽器の構え方よりも弓の方が大変かもしれません。これをやっていこうと思います。動画気に入っていただけましたら、ぜひチャンネル登録、高評価お願いします。そしてまた、ご一緒にバイオリンのレッスンをしましょう。ではまた次回の動画で。